fish fingers. Nice. Really pretty. Cheers. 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 Cheers, Grandma. Cheers, Grandma. Strawberry? Yeah. And what else do you like? Potatoes? Yes. Yeah. Okay, what else do you like then? Apple juice. Apple juice, yeah. Apple juice is nice, isn't it? Looks nice.下にはカゴを置いてて、好きな本とおやつ、おやつ。
は水筒をいつも使ってます。お家の中でもすぐ冷めないし、こぼさないし、子供がいても犬がギャーギャーやってもこぼれないのがいいなと。あと作り直さなくて、冷めちゃって作り直すっていうことが しなくていいので、水筒を気に入って使ってます。寝るときにいつも横に置いて、おやすみなさいっていう感じです。で、朝起きてもここで漢方薬飲んだりできるので、出かけるときは声を振って、このエコバッグのいいところは、乗り物が一体型になっているところがとても気に入っています。これを中に内ポケットになるのがすごく気に入って買ったやつとかでも、例えばこれとか、乗り物が別々になってるんですよ。なのでこれをなくしちゃうとバサーってなって、収納しにくいけれど、こういうちっちゃいのってなってもすごく使いづらいですね、こういうのは。なので私はこの一体型のこういうのがすごい気に入ってよく使います。こういうのにポンと入れて、水筒もこうやってみたりとか、この前の買った無印のとこうやってこの水筒は必ずこうやってみたりとかしてます。これは旅行とか普段使いに使ってるこのノースフェイスのリュック。これにもこうやって底の部分にしまって、こうやってなんか必要な時に手出るようにパッと出せる。